こんばんは。お疲れ様でーす。こんばんは。三脚。でもなくてもいい感じなのでは？あ、でも充電したいんじゃん。うん。あれ、かわいい。プレゼントでもらった、コギミョンの充電器。こんばんは。充電したいっけ。これ縦でさ置いとんよ。あ、横で置こうかな。あ、ちょっと待って。とアイドルズの集まりで集まるのが初めてで、今日がでもめっちゃなんか初めましての感じなく話せて楽しかったです。こんばんは。またかな。わ、春暗。ここでいいか結局行き着く先は。こんぐらいがいいんじゃない？皆さん、こんばんは。お疲れ様です。ありがとうございます。そう、テスラの舞台のトラックが出とる。皆さんありがとうございます。楽しみ。外れたんだけど。え、外れるとかあるの？申し込んでくださってありがとうございます。3分の1しか当たらなかった。一般席のみしか当たらなかった。そうなんだ。すごい、やっぱりテスラすごい。皆さんありがとうございます。楽しみ、シュナ。4つ申し込んで全部真ん中のでした。すごい。そうなんだ。楽しみ、頑張ります。今日なんかその私のキャスト選考で購入してくださった方の方というか、なんかこの枠にこの何人みたいなやつ見て、やっぱそのプレミアムなんちゃらシートみたいなところが一番人気でした。おーって思った。
好きを選ばなければ当たるんだろうけど、確かにね、なんか初日とか最終日とかきっと人気ですよね。今日ね、まつげが前代未聞なぐらいいい感じなんです。石田地方史上初の3つのマスカラを使ってて、今日からそう、もうね、最強の3つを揃えたんです。だからまつげの調子が良くて嬉しい。ちょっとね、ウォンジョンヨっていうのなんかマスカラがめっちゃ人気で、でもなんか人気やけゲットできとらんくて、昨日見つけたんですよ、パルコで。あるやんと思って、で買って普段のマスカラ2つの後に最後にそれをやるの。それをね、メイクさんに教えてもらって、メイクさんに借りた3つを揃ったんですよ。メイクさんに借りて感動した3つのが揃って、もうって感じ、最高って感じ。皆さん、パッツンとさ、分けとる前髪、どっちがさ、好きですか？なんか、もう当分、パッツンだったんですけど、最近パッツンやめて、そう。なんかコメントはパッツン人気が高いね。そう、結構ね、パッツンの時期最近長かったんじゃけど、分けてみたら、やっぱ分けてるのいいのではってなって分けてます。アーシャも分けて取りました。もう今日のはもうちょっとね、ここ寝かせたい。こうしたこれが理想、これが私の理想。ちょっとね、短い毛かな、もうちょっと伸びたらこうグイッと。なんかね、今日今声普通なんじゃけど、合間合間でめっちゃガラガラ声になったんよ。びっくりするぐらい。なんかメイクしてもらってる時も普通の声で、で着替えよる時も普通の声だったのに、お仕事が始まった瞬間にめっちゃガラガラ声になってそう、でもなんか今いい感じ。なんで季節の変わり目、そんなことあるのね。今もなんか声自体はそんな普通なんやけど、なんか喉がイガイガしとる気がする。気の持ちようかも。あ、花粉かもね。
髪めっちゃ長いね。え、思った、なんか今日長いかも。今日長いかもしれない。てか今日の巻きすごいな。これめっちゃ何時間も前に巻いてもらったのに全然取れとらんわ。踊っとらんけかな。うん、眠いのでは。巻き髪に合う、ほんまに嬉しい。今日の巻きの感じ好き。今日はなんか韓国っぽく巻いてくださいってお願いしました。嬉しい。口に色がないの。眠いですね。今日新幹線本当にずっと寝とった。めっちゃあっという間だった着くのが。じゃけ昨日普通に夜も寝て新幹線でも寝たけいっぱい寝た寝てるんですけどなんか眠いです。晴れだからね。皆さん見てくれましたか？今日の TikTok。 今日のは IU さんの歌で韓国版の夢色パティシエルのやつでなんか何年か前に流行ったんよ TikTok で。でその時全然 TikTok やっとらんくてでもなんかこれやりたいってね思っちゃった。あ梅干しなんだ。あまた梅干し。あなんだ梅。おーエビってエビ天好き。え、これみんな今見えてるよね。え、なにこれ。あ、パン。え、これパンバージョンもあるの。初めて見たかも。分からんけどちゃんと見れてなかっただけかも。え、これパンバージョンもあんこあんパンと今いちごのパン、いちごジャムパン。へえ。へえ。エビのさあれをどこ愛知名古屋でさ天むすめっちゃ美味しくないですか。福ちゃんがめっちゃ好きなイメージある。天むすラブてか私考えたら結構ね名古屋の食べ物も好きなんですよね。手羽先天むす、あとあれ感動した、あのさ何回ねエビフライが入っとるサンドイッチみたいなやつ。あひつまぶしもだからどこもね美味しいね。やっぱ最高。あ来た天むす。あ梅だ。いや梅も好きですけどね。
睡魔が。お疲れ様です。なんか学生の気分になる、この机にこうやってる感じが、なんかって感じ。学生じゃなくなってから机にこうする機会があんまないというか、なんか机に座る機会があんまないから、あるあるか。でも授業中こうやったというよりかは、授業中はこの体勢はあんま取ってなかったです。怒られるけ。この前というか昨日か一昨日ぐらいに、中学校の時の今も仲良しな友達から、私たちが中学生の時の、普通にそんな、私たちが中学生ぐらいの時に多分35歳とか、なんかイメージ見た目ぐらいだった理科の先生が教頭先生になっとるらしいよみたいな聞いて、ってなって、すごい時の流れを感じました。ね、めっちゃ出世しとるってなりました。でも確かに7年ぐらい経っとるけ、私が中学生だった時から、でもびっくりした、めっちゃ。自分の友達も教頭校長になってるよ。すごい。めっちゃさ、よくないですか？友達が校長、友達校長よ、みたいな、言ってみたい。校長になりたい。校長先生。なりたい。めっちゃかっこいい。校長の石田千穂ですって。石田校長。本当になんか、なんか呼び慣れん。石田校長って全然ピンとこん。石田校長になりたいな、呼ばれたいな。石田校長、校長先生のことさ、妙、なんか違和感って思ったらさ、名前つけんよね。なんかあんまり名字つけんよね。普通にさ、校長先生って呼ぶよね。チェケピンとこんかったんかも。確かに校長か社長か、石田社長、石田校長、社長の方がピンときますね。どっちもピンとこんけど、なんか石田キャビンアテンダント、石田バイトリーダー、
何が一番しっくりくる？石田先生。石田メイド。石田 CEO。 かっこいい。石田店長は可能性高いでしょ。でも確かに校長とかと比べたら。うん、砂時計さん、お誕生日おめでとうございます。誕生日おめでとう。おめでとうございます。少し前までリーダーだったじゃん。確かに石田リーダー、石田リーダー。もうちょっと石田リーダーって言わせとけばよかった。石田リーダーなんて言われたことないよ。そう。てか石田リーダーってあんま言わんよね。地方リーダー。石田リーダー、なんか石田ってなんか、なんかしっくりこん。石田校長も、校長の上に名前つけるのがそもそもしっくりこんか。石田感そんなにないよね。嘘、石田感あるよ。てかさ、本当にさ、すごい人間って名前聞いたらすごいしっくりくる。多分さ、もう石田地方さ22年やってるけんさ、なんかしっくりくるようになるんでしょうね。名前に寄っていく気がする。57、ありがとうございます。じゃあランキングを読みます。20位ヌルディン、39位のりふみ、38位ロッサ、37位チャイコさん、16位さくらパンダさん、15位ポルダーアグリさん、14位キョンシーさん、13位ガンスくんさん、12位台湾のコウさん、11位ブルーさん、10位タカボンさん、9位タマサプロさん、8位ユリアピースさん、7位ツリケンさん。ラッキーセブン。6位テリーピーさん、5位ナルドさん、4位グリオティーヌさん、3位岡山オレンジさん。スリースリー。2位ヨウイチさん。つーつー。そしてそして第1位はピューピン、ちょーちゃん今日も可愛いね、コーラさん。イエーイ、ありがとうございます。感謝の極みです。イエイ、ありがとう。イエーイ、ありがとうございます。皆様、今日は配信見に来てくださってありがとうございました。福祉タイム、はい、おしまい。ありがとうございました皆さん。
いい睡眠を皆さんがいい睡眠を取れますように。明日もみんなが寝坊しませんようにありがとうございました。あ、明日アイドルズのねイベントのチケット持ってるよって方はお願いします。楽しみましょう。明日もさ TikTok その時間に更新できんわ絶対。イベント中かもって感じです。